Hi, please. 贵宾姐可以 Center to take a picture 站在中 together. 间，对，好，好，我们可以看向我们中间的传媒朋友，中间最美的笑容，好，还有右手边， Please come to the camera, come to the right hand side. 左手边的传媒朋友，然後上面也有，好，係咪大家都影好咧？好，唔該晒。唔該晒，自從作人先生同埋滕廣健先生㗎，唔該晒。桂明姐，你請留下來，請留步，你自己一個也要拍一些得獎的要單獨要合照片。對。好，中間呢，我們一起合影。開心啊！好，我哋開放向我哋中間嘅傳媒朋友，我們可以先看我們中間的傳媒朋友。真ん中をまず見てください。然後我們可以看右手邊。右側を見てください。好，最後我們可以看左手邊。最後は左側。好，還有上面也有啊，上面。2階の方にも。係咪大家都影咗張靚相呢？中間使唔使補 ？OK， 好，謝謝。Thank you。請留，まだ。那接下來請就是頒獎嘉賓可以先休息一下，謝謝。然後我哋嘅得獎者可以。我哋拍張單人相先。まだインタビューがあります。残ってます。はい。Once again, can we look at the cameras in the middle? じゃあもう一度一人で写真を真ん中をまず。好 ，and then 右手邊，右手邊。右側。And then cameras to the left. で左側。And upstairs. 同じく2階。好，唔該晒。ありがとうございました。跟住落嚟都想同律源先生傾下偈嘅。早速ちょっと2、3質問をさせていただきます。好，咁首先啦，我哋第一條問題啦，都要想問一問下律源先生啦，即係今次啦，即係得到呢個獎項喺咁多咁優秀嘅電影人手中啦，攞到呢個獎，會唔會都好受寵若驚咁樣？まずですね、質問なんですけれども、栗原さんが受賞されたこと、先ほど賞をもらった時にはですね、なんかびっくりした様子なんですけれども、どうしてですか？本当にまさか自分がいただけると思ってなくて、なんか信じられないっていう感情でなんかいっぱいで、でも本当に嬉しいです。初めての俳優としての作品でこのような賞をいただけることは本當に嬉しいし、本当にありがとうございます。咁我冇諗過自己會攞獎啦，所以話係難以置信咯。咁所以好驚奇咧嚇，同埋好開心，因為我第一次拍戲咧就攞到呢個新人獎，對我嚟講真係好開心。多謝大家。So I'll just say a few words in English. He never expected to get this newcomer award because it's actually his first time to perform in a movie. So for him, it's really out of his expectation. 律源先生刚才也说过，他真的从来没有想过自己会得奖，所以刚刚听到自己的名字的时候，也是有点难以置信的。然后呢，同時呢，他除了開心以外呢，這部電影也是他就第一次參演的電影，也就會得獎，對他來說也是非常的鼓舞的。係咁，如果係第一次參與電影咧，就已經有咁好嘅成績咧，會唔會覺得自己都係一個好有天分嘅演員啊？初めて出演して早速賞をいただいたということで、やっぱり自分にはとても才能があると思いますか？いやどうなんです。本当にそうですね、いただいたのでそうではないっていうのもなんか失礼な気がしてあれなんですけど、なんかこの賞に負けないぐらいこれからも俳優人生頑張っていきたいと思ってます。佢而家攞咗獎啦，你話我唔係有天分啦、有天才啦，咁都好難答呢個問題嚇。咁所以話咧，總之我攞咗呢個獎啦，咁我唔會輸俾呢個獎嘅，會繼續努力啦，拍更加多嘅好嘅片。
So I was just asking, since it's actually his first time to perform in a movie and he already has an award, is he a really talented actor? He said, well, since I've already got the award, I cannot say that I'm not, but definitely I'll perform better in the future. 对，刚刚林先生也说呢，他就是你问他有没有信心，他很难回答。然后，但是呢，他得到这个奖之后呢，他也会继续去推动自己，他接下来也會繼續努力去拍更好嘅作品呈現給大家。咁跟住落嚟咧，我哋都問阿梁先生一個問題啦，就係、今次咧嚟到喺即係香港呢個亞洲電影大獎呢個場合啦，見到好多唔同嘅電影人，佢將來會唔會都想同其他唔同嘅香港啊或者係其他華語嘅演員去合作咁樣咧？もう一つ質問がありますけれども、今回香港に AFA のためにいらしたんですけれども、でこの場面ではたくさんの映画人と出会うことができたんですよね。例えば今後香港のどのような映画人と一緒に仕事をしたいですか。香港に限らず他の国の映画関係者とどういう仕事をしたいですか。香港の作品は本当に数えるほどしか見てないんですが、いつかそうです呢，ブルース・リーさんとお會いできたら嬉しいなと思ってます。咁咧，好對唔住，我嗰時候其實唔係話睇咁多香港電影啦，但係我咧就好中意李小龍嘅，我希望咧就有機會可以見到佢嘅。李小龍喎。係啊，呢個すでに見到佢喎。亡くなった人なんです佢知唔知佢仙遊咗唔係，佢嘅意思係想睇多啲李小龍先生嘅作品，咁啊去參與多啲武打嘅電影。佢話佢嘅意思即係話咧，就好想即係見到李小龍嘅。即係喺法國見到。好中意。夢の中でもね、ぜひお会いできればいいと思います。係咪太緊張啊？係咪太緊張？やっぱり緊張しましたよね。太緊張，唔好意思啊，對唔住。好，咁啊，再次多謝晒本当にありがとうございました。Thank you very much. Thank you. Thank you. 可以好好休息啊！